はい、こんにちは。2023年5月1日月曜日午後5時22分を回りました。はい、皆さん いかがお過ごしでしょうか。もう学校もね終わって、お仕事もね終わった方もいらっしゃるかと思います。まあ、これからお仕事という方もねいらっしゃいます。お仕事は頑張ってください。はい、今日から月曜日だって。今日は月曜日なんですが、今日から、5月が始まりましたね。今日はね5月1日メーデーです。メーデー、まあね、私にもちょこっとだけ関係あるんだけれどね、そうです、 YouTube の収益、年末にねガタッと落ちたんですよね。メインチャンネルで、このサブチャンネル、特にメインチャンネルはね一気に6000円以上ガクッと下がっちゃって、と思ったんだけど、まあ、その後なかなかね、元の水準に回復することができないでいるんでね、まあ、ガンガン動画を投稿したり、音声コンテンツの配信を行ったりやってますけれど、なかなかねまだ回復してきません。まあ、こればかりはね、地道に活動していかないといけないのかなと思っているところでございます。まあ、今月もね動画ライブ配信、そして音声コンテンツもねガンガン投稿していきますんでね、どうぞよろしくお願い申し上げます。今日はね珍しく、動画作りがね早く終わったんで、お昼ご飯食べた後ね、いつもの公園、宮崎県総合文化公園に行って、ぼーっとね、読書しておりました。1時間ぐらいね読書したのかな。今日はね良い天気っていうよりも暑いぐらいの天気で、多分今日ね夏日になったんではないかなと思うんですが、今日の最高気温、天気予報出るかな、ちょっと、アプリから確認しましょうか。26度っていうのがね予想最高気温だったんですけど、あれアプリ固まってるよ、あ出てきた、26度いってますね。はい、明日は21度ぐらい、23度まで明日も上がりますね。はい、良い天気続きますけど、でもゴールデンウィークの後半またね天気崩れるということで、ちょっとね5月5日はねちょっとフェリーの見学会に行こうかなと予定しているんでね、天気がね持ってくれればいいなと思っているところでございます。はい、ということでね、今月もね相も変わらず、毎日のようにね動画作り、ライブ配信なんかをねやっていきたいと思います。もちろんこの音声コンテンツの配信も、まあ、ただ単にね生きてますっていうだけのお話ではありますけれど、ちょっとね、放送内容、音声コンテンツの内容もね、考えて放送していきたいなと思っています。まあね、これもYouTube の公式ヘルプコミュニティのユーザーさんからのご質問に回答するために行っているっていうところもあるんですけれど、まあね基本的には楽しいから、お話をするのが好きだからやってるってところもありますんでね、まあ、これからも夕方のこの時間帯にね収録して、そのまんま配信しますんでね、よろしければどうぞ聞いてやってくださいませ。はい、ということで、これからね、午後10時からは、CMM のチャンネルの方で、YouTube ライブを30分間、その後、スタンド FM っていうところでもね音声コンテンツの配信を行いますんでね、これからもねよろしかったら、ライブ配信、音声コンテンツの配信もね、お聞きくださいませ。はい、ということで今回はこの辺で失礼します。